皆さん、こんにちは。バンコク在住、ワンルームマンション大家、万歳大家のチャンネルをご視聴ありがとうございます。今日の動画は、バンコク中華街外れのインド人街タフラットに多く見られる、格安インドカレー店の一つ、行きつけのお店、トニーズレストランで、インドカレーのお持ち帰りをしてみたです。自宅を出れば、もうそこはグルメの宝庫。こんにちは。万歳大家です。今日は、久しぶりに行きつけのインドカレー店、トニーズレストランに行って、格安インドカレーを、カッバーンしてみました。カッバーンというのは、ご案内の通り、家に帰るというタイ語ですが、テイクアウトの意味でもあります。中華街の外れ、インド人街タフラットには、インドカレー店がいくつもあるのですが、万歳大家がよくいただいているお店は、ネパールの人のお店です。店員さんがちょくちょく変わるので、言葉が通じないこともあるのですが、今回のカッパーンは、言葉が通じなくても、心配はありませんでした。なぜなら、店内飲食が、新型コロナ対策の規制のために、禁止されていて、テイクアウトしかできなかったから、言葉を交わす必要がなかったのです。不自由なことがあっても、それを逆手に取るのが、万歳大家の賢いところです。なんちゃって、ははははは。この頃、おかずのせご飯、顔芸を買うことが多いので、なんとなく、久しぶりに遠出をしてみたくなりました。この川沿いあたりには、インドカレー店が、何店かあります。多分一番有名なのは、ママ、インディアンレストランだと思いますが、インドカレー店は、それ以外にもあります。しかも、バンコクの街の中に見られる、インドカレー店と、値段が全然違うのです。ネクスペッタル、バーフラハローゴブ。行きつけの、トニーズレストランで3種類の、ベジタリアンインドカレーを選びました。いつもいただいている、ミックスベジタブル、キレンズ豆の定番インドカレー、ダルフライ、そして今回は、芋とカリフラワーのカレー、アローゴビにしました。注文を済ませて、待っている間に、大通りの方に歩くと、他に2店、インドカレー店がありました。次は、ロイヤルインディアレストランにも、行ってみました。このお店もママ、インディアンレストランと同じように、ネットによく出てくるお店です。タフラットのカレー店として、日本人にも親しまれているようです。
大通りの向こう側にある、インディアエンポリアムの、フードコートにもインドカレー店があり、その隣のヒンズー教寺院、グルドワラシリグルシンサバーでは、頭に黄色の、三角巾をつけて、2階の食堂で、なんと、無料でカレーやチャイを、いただくことができたのです。そんなわけなので、このお寺は、その筋の方たちには、結構知られていて、バンコクに来たお知り合いを、よくアテンドしていました。万歳大家は、カレーが大好きなので、初めてママ、インディアンレストランに来て以来、このあたりのカレー店を、いろいろ食べ歩きしました。一番コスパの高いお店を、見つけるぐらい、暇だったのですが、結局、トニーズレストランでいただくようになりました。初めてこのお店に来た時から、3人はシェフが変わっているのですが、だんだん味が、薄くなってきたように感じます。二人目のシェフは、給仕係をしていたイケメンのお兄さんだったのですが、その方も初めのうちは、とっても味が薄かったのですが、次第に美味しくなってきました。今のシェフも変わってから、しばらく経ちましたが、まだ薄味で、少し物足りないかな。ここでいただくときは、お塩を持参した方がいいと思っています。3品目のダルフライ、キレンズ豆のカレーは、インドカレーのお店ではよく見るのですが、こうやって作っているのを初めから見たのは初めてです。このお店は昔からオープンで冷房などないので、タイ料理の屋台と同様、火を使って調理するのは大変だと思います。それで一品、50バーツ、約175円というのは、かなりお得だと思います。このお店は、量が幾分少なめなのですが、バンコク中心地に行くと、一品100バーツオーバーは、当たり前で、お肉の入った、ノンベジのカレーなどは、軒並み200バーツオーバーです。本場インドの庶民のお店でいただいてみて、その値段を知った者にとっては、日本のインドカレー店も含め、ありえないと思うわけなのでございます。Okay, thank you. How are you? Very happy.見せば、うん、見か。
メリカ軍の空母打撃群が F-35C ライトニング2戦闘機と CMV-22B オスプレイ輸送機をですね軍用すると。中でもですね空母カール・ウィンソンは初めて第4世代と第5世代の戦闘機を今後運用する空母となると。さらにですね実在する部隊に加えシミュレーターを用いることで架空の部隊や戦況を作り出す試みもなされていると、うん、なんかすごいねハイテクでございますが、でアメリカ艦隊総司令アメリカ艦隊総アメリカ艦隊今日はここまでです。見てくれてありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。それじゃあ。